めちゃくちゃいい商品入ってきたんで紹介します。シャープの457リッター2021年、シャープの504リッターの2024年製です。どちらもかなり綺麗ですぐ売れる商品だと思うのでご連絡ください。こちらの冷蔵庫なんですけど、上から2段目が野菜室、そして下が製氷と冷凍です。で一番下が冷凍庫になってます。こちら一部温かみのある木目調でおしゃれなデザインになってます。早速数件の問い合わせが来ています。なので早い者勝ちです。普段毎日ストーリーに商品は掲載しておりますのでご覧ください。DM も基本的にはすぐ返すようにしているので、気になる方はインスタからお問い合わせください。